はい、タイガーです。というわけでですね、本日はオセロニアの方が無補正ということで、なんか面白くないなということで、ちょっと前からね、やってみたかった企画、はい、やっていこうと思います。ということで本日の企画はコメント欄にあれこれ言っていこう。パチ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 。はい、まあ、自分ショート結構投稿してるんですけども、そのショートいや、まあ普通の動画のコメントで、ちょっと面白かったな、いやこのコメントセンスあるねみたいな、そういうコメントがね、まあよくあるわけですよ。なんでその面白かったコメント、なんやこれっていうのもね、はい、いろいろ今日は紹介 していけたらということで、はい、まあラジオ感覚で、はい、やっていきましょうということで、まず一つ目こちら、この数ミスった、ミスってなということで、いやこれはね、本当にしょうもなさすぎてというか、やっぱ数はね、はい、まあつく読みで皆さん使ってると思うんですけど、まあめちゃくちゃ強くて、まあ誰もがね一回は口ずさみたくなるような名前なわけですよ。数強いですとか、まあ大体ね友達とかとね数使うときは一回ぐらい言ってシーンってなるのが面白いみたいなね、そういうノリがあると思うんですけど、まあそのノリをしっかりこのコメント欄で書く勇気、やっぱねそれに34いいね、まあ自分も含めてやっぱそこら辺にねいいと思える人がね、オセロニア界にまだたくさんいるということで、いや非常に嬉しく思いましたこれは。はい、ということで、続いていきましょう。続いてこちら、ですねこれはね、まあちょっと何とも言えないんですけども、そこまでランクも高いわけじゃないんだから実況者名乗んなよ、俺ダイマス217位なんだよ、ザコオツ高校生くん。はい、ということで何とも言えん順位なんよなこれ。まあ別に俺もまあそんな自分で自分のことめちゃくちゃうまいとは思ってないから、まあ結構昔からやってるんで、どちらかといえばできる方だと自分でも思ってるんですけど、まあなんかせめてランカーから言われたかったなみたいな217かと思って。まあ正直オセロニアってやっぱ、まあ、シズマとか特にね、まあ、ある程度のうまさがあればやっぱあとはまあ時間があるかうまいかどっちかあれば、まあ500以上はね、まあ、いけるわけですよ。でそれプラス、まあ、どっちもある人、時間もあるしうまい人、このどっちもの条件が揃った時にやっぱランカーのね上に行けると思うんですけど、まあ、自分はやっぱ、まあ、高校生で特にね、まあ普通に大学にね受験で進学しようと思っている人はまあ時間がないと思うんですけど、まあ、自分もね今年はそういう部類なんで、まあ仕方ないかなと自分でも思ってるんですけど、まあ、なんせねちょっとせめて100以内の人にね言われたかったんですよねこれは。うん、まあね、まあそういう人もいますから。はい、ということで、続いていきましょう。小雪師匠ということで、いやもうそれは本当にすいません、はい、これはもう僕の問題です。はい、芋越え草、はい、これももうね、はい、僕の悪いです。はい、ということで続いてこちらですね。これはね、はい、自分が挙げたショートなんですけど、実はエルケスなら負けてたということで、まあこの動画をね簡単に言うと、まあなんかエルケスをね本当だったらエルケス出すけど俺はこっちから行くみたいなことを言ってた動画なんですけど、実はエルケスなら負けてた。はい、これについてコメント欄、はい、こちら、エルケスだと無理じゃない。はい、まあ皆さんもえって思ったと思うんですけど、エルケスだと負けてたっていう僕の文字に対してエルケスだと無理じゃないっていう、まあ真逆なことをおっしゃってるわけです。だからまあ皆さんんとなると思うんですけど、これに対しての返信がこちら、文字読めないのはてな。はい、まあ22もいいねがついて、まあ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 ちょっと言い方きついんですけど、皆さん思ったことだと思います。はい、でそれについての、コメント主さんの返信こちら、その反応を待ってたいやこれおもろすぎるよな。いやまあ本当に元々のコメントはちょっとそういうミスだったのかもしれないし、まあこれを狙ってたのかもわからないけど、その反応を待ってたっていうこの返しがうますぎて、いや俺これマジ笑ったな。うん、その反応を待ってた。でもなんかキモいな、わら、圧倒的モサ感やるな、わらわら。いやもうこれはね皆さんにぜひ共有したいですね。これは続いていきましょう。こちら、準主演かということで、いやーこれうまかったですね。これ準主演の動画なんですよね私ので、まあちょっとね準主演さんがまあなんと言うんだろう、まあ強かったんですけど、それ以上にね、あのメイリーさんが活躍しましてですね、はい、メイリーのね召喚が強くてですね、まあ、メイリーが主役みたいな動画になってしまったんですよ。はい、でそれに対して準主演のことを準主演というという、いやこれ個人的にめちゃくちゃ面白かったんですね。続いて、はい、行きましょう。こちら、これね、はい、蘇生デッキの、はい、コメント欄、完全にまこちゃんのパクリですね。パクリ動画しか載せれないんなら YouTube やめろ ADHD。
俺はお前よりも実績も上だから何も言い返せないよな。はい、ということで、200何位の方からのご指摘ということで、いやー、まあこれはね、正直言ってこれ回蘇生デッキって書いてるじゃないですか。一回ね、確かビナでやったのかな、うん、でショートでね、コメントでプリリア強いから使ってみてくださいみたいなのがあって、まあ、それで使ってみたんですけど、まあ、どうやらまこちゃんがね先にプリリアで使ってたようなんですけど、知らんし知らんかったし、まあ別に言い返すつもりもないんで、ちょっとあんまり別に言うこともないんですけど、まあ一つ言うなら、動画見てくれてありがとうございます。いやもうそれに尽きるよね。まあショートってやっぱ不意に流れてくるから、まあ、別に俺のことが嫌いな人も流れてきてうぜってなるじゃないですか。まあそれはもうわかるんよ、うん。まあ、だって僕もねショート見てて、あ、この人の動画面白くないからないんだよなと思って、まあ、シュッてすぐスライドすることもあるし、まあ、だからショートでね俺が出てきてこいつうざいって言って、まあコメントするのはちょっとどうかと思うけど、でもまあそういうのはねわかるんですけど、わざわざ動画までクリックしていただいてありがとうございます。はい、もうこれはね本当にそこまで俺のことが好きなんだなっていう。だってそもそもね動画にコメントする時点でもうなんかその人のこと好きじゃないですか。動画をねクリックするって時点で、あと嫌いな人のクリックしないじゃないですか。はい、いやだからね僕もね非常にねコメント欄が賑やかになって、これは嬉しい限りでございます。はい、ということで続いてこちら、 ADHD マジ動画投稿やめろ。はい、これもね、はい、同じことです。はい、いやマジで動画をねいちいち自分のクリックしていただいて本当にありがたいです。はい、続いていきましょう。あ、これ同じ人だな、またでね、最近ねこの定時制っていう言葉がすごいね目立ってるんですよ、ショートで。皆さん知ってますか？わざわざね2個もコメントしていただいて1つの動画に、はい、さらに、さすが定時制に対しての返信ねとエフランが申しています。はい、でそれに対しての返信、いや黙れ、もうすでに偏差値52の高校受かってるんだから、わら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 、どっから突っ込もうか。まあ、まずね、まあ、まずコメントしていただいてありがとうございますということで、まあ、定時制っていうね、まあ、これ俺がなんかそういういじられとんかもしれんけど、まあ、定時制っていう言葉でそもそもいじるのも良くないし、それでなんかわざわざネットで書くことでもないし、で、しかも中学生だったんかいっていうね。中学生だったんかい。まあ確かにね、高校受験するときに前日制とか定時制とかね、違いがなんだとか、まあ学校でそれ教えてもらいますけど、偏差値52回っていう。大学受験をね、はい、したことないっていうか、まあそりゃね、中学生なんで高校受験終わったばっかりなんで、あんま何も知らないと思うんですけど、まあ偏差値52って、まあ平均じゃないですか。高校で偏差値52で、まあその52の高校の中でも普通の方だとすると、まあそんなね、エフランと全く関わらないみたいな、そんなとこではないような気がするので、はい、まあそんな、いや黙れわらわらみたいな、はい、偏差値52の高校受かってるんだがって返すようじゃ、まあ、返しとしては弱いかなと。はい、まあでもね、中学生なんでね、はい、仕方ないです。ここはまあ素直にね、高校決まって、本当におめでたい限りです。偏差値52の高校。いや、別に、その偏差値52の高校がね、いいとか悪いとか、別に頭がいい高校がどうとかこうとかじゃないんですけど、どっちかであってほしいよね、コメントするんだったら。めっちゃ頭いいやつが見下してコメントするのか、なんかめっちゃ頭悪いな人が、なんか自分のもネタにして、しつつ、さすが定時制みたいな、まあ、定時制っていう言葉はちょっとあれやけど、まあ、そういうどっちかであった方がおもろいよね。なんかこれだったらなんかなんて突っ込んでいいかもわからないんで、うん、だからどっちかにしてほしかったね、これは。はい、そういったところですかね。はい、ということで、続いて、あ、これもまた相変わらず最強リーダープラス駒投げばかりだな、まともな試合してみろよ定時制。はい、まあ、これはもうね返信している人たちの言葉が全てだと思うんですけどね、ネットなんでねこういう人たちも現れるわけです。はい、ということで、これはね飛ばして次行きましょう。はい、タイガー何歳よということで、まあ、さっきも言った通りね、受験生、はい、大学受験の今年から受験生になりました。はい、ということで、まあ誕生日まだ来てないんで17歳。はい、ということで、まあもう少しでまさかの成人という、自分でもちょっとまだびっくりしてるんですけど、はい、今年からはね、はい、勉強もね結構時間割いていかなきゃいけないので、まあ毎日走行もどっかで途切れたり、はい、まあ、週1、2だったり、そういう感じにね、シフトチェンジしていくと思うんですけど、はい、まあ、そうなったとしてもね、ぜひ見ていただけるとありがたいです。はい、ということで、続いて、頭ある、10日ギルガメッシュ入れるなら、ウィブ入れとけ。はい、知ってるのよ、みんな。みんな知ってるのよ。10日ギルガよりウィブが強いのは知ってるのよ。これはね、ちょっとね、いや、別に今までのコメントは、なんか、ちょっと、この人面白いなぐらいだったんですけど、これに関してはなんかもう、すごいよね、なんか、
全人類の中で一人だけ勘違いしているみたいな、みんなまあネタ枠じゃないっていうタイトルではあるが、みんなさすがにこれは ネタで一旦使ってみて、まあ使えんこともないんだろうなっていうぐらいの体で皆さん思ってくれてたと思うんですけど、まあこういうのをね、本気にしてしまう人もいるということで、まあこれはねちょっと僕が悪かったかな、うん、まあ全員にね誤解されないようにしていかないといけないなって思うので、はい、どうかギルガメッシュ入れるならビブでいいです。まあなんですけど、まあギルガメッシュにもね、まあちょっと若干通るみたいな使い方もできるし、ウィブみたいな使い方もできるということで、まあ、どっちもの中途半端取りみたいなとこなんで、まあ、必ずしもウィブがいいっていうわけではないこともないぐらい、うん、なんで、まあ、困ったらウィブなんですけど、ちょっとね味を聞かせたいなみたいな時は10日ギルガメッシュをね入れてみるのもいいかと思います。はい、ということで、次が最後かな、これいつも一人でこんなに喋ってるん、はい、もう一人で喋らせてもらってます、はい、すいません、実況なんでね、はい、何動画投稿してんだよ、まともにダメ計算できないんだからやめろよ。うん、ダメ計算ねあんま得意じゃないのよね。うん、あのね、なんて言うんだろう、バフデッキのね、バフデッキ系のダメ計算はまあぼちぼちできるんですけど、まあ、どうしてもね、あの固定ダメ系のデッキ、まあ、それこそ月読みだったり、あのなんかいろんなそこからのダメがたくさん出てきて、なんか無限に足し算させられるじゃないですか、わかります？あれ、まあ、皆さんもよく思うと思うんですけど、なんか特殊、通常出て特殊出て、でその後なんか どっかから雷撃出てきたり、なんかフェリノットの召喚が何体おるとか、なんかオーダーシー発動するとかせんとか、なんか足し算が無限すぎて頭こんがらがってしまうんですけど、まあバフデッキだったらね、まあ複雑な掛け算にはなるんですけど、式としてはねシンプルなんで、はい、まあ普通に計算するだけなら、まあそっちの方がね、あの頭こんがらがらずに、はい、済むんで、まあちょっとこれはまあこれからね、計算頑張っていきたいと思います。でね、はい、いつも一人でこんなに喋ってるのに対しての返信がこちら、実況者なら一人で喋るのもそこまで変ではないかと。でね、これに対する返信が、こんなにボソボソ喋る人じゃなくて視聴者に語りかけたりハキハキ喋る人ならたくさんね、うん、いやこれはね俺が悪いね、うん、これは申し訳ないね。まあ確かにちょっとね眠くてね、あのボソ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 喋ってる時あるのよ、うん、それはねもう本当にね申し訳ないです。はい、ちょっとね、まあライブとかね忙しくてできないんで、視聴者にね語りかけたりっていう経験がね、まあ、そもそもないんで、そこはね苦手というか、まあ、なんでちょっとそこら辺はね、頑張っていきたいとこではあります。はい、ということで最後ですかね、これが本当に、はい、ということで、ショートでチャイガーのショートは俺の中でも今最も来てる、はい、ということで、いやこれ嬉しかったね、ここ最近で、うん、で休憩もいいね、まあ、自分もねこれ嬉しかったんでいいねしたんですけどまあ自分除いて8件のいいねが来たということで、いやこれはね非常に嬉しかったです、はい、いやまあてな感じでね、まあショートをね毎日上げてて、まず動画も毎日上げてるんですけど、やっぱねショートの方が結構コメントで盛り上がっていただいて、まあなんか変なコメントだったり、まあなんかちょっと大喜利みたいなコメントだったり、普通に的確な参考になるコメントだったり、いろいろあるので、まあ、全部拝見させてもらってますし、いやめちゃくちゃ面白いですね、はい、でまああとね、X の方も、まあ、全然ツイートしてないんですけどやってるので、そちらにね DM でなんか面白い試合だったりそういうのをね送っていただいたらだったり、まあショートでね発信していけたらと思いますので、はい、まあ、ぜひねそういうネタ提供を、はい、してくださる方は、はい、X で待ってます、はい、ということで本日はね、はい、ここら辺で終わりたいと思います。ということで、また皆さん次の動画でお会いしましょう。バイバイ。